たくさんあります。ほら、例えばお家なんかはどれくらいなんなのかね。屋敷周りがだいたい3300。そもそも飽きないの飽きないのかね。優しいですね、お顔はね、やっぱり、はい、私は、優しいです。花を愛する人はだって絶対優しいですよ、心が綺麗な人で、はい、心が綺麗ですねえ、はい、今日シャツもね、なんかちょっと確かにね、気品があるっていうか、佐藤源元さんはやっぱすごい方、ネットで調べましたら、かなり有名な方で、かなり有名な方、美の巨人たち、おんちゃん、あれにも前、そう投げ、あれにも前になんか出たら紹介されるんですか、はい、はい、すごいじゃない、ニックネームですよ、はい、安木さんと思います。模様がね、薄くなっちゃってるんですね、何か所か作られた時っていうのはもっと鮮やかな緑だったり、うらしゃったのかな、嘘くさい鑑定士に見えてきましたですよね。今回これもしいいものでしたら、どうしましょう。この切れ味を見てごらんした、うわすごいものだ、これは君本当の天才です。それでもやめないと怒った幼い頃から私を見せてる伸ばせ腕を伸ばせ怒ったじゃあ乗るの乗りたい。何をポンちゃんこう達成しようとしてるの何をしたいのかなおかしい。しかも片足は乗ってない、乗れないね。練習中やね、ポンちゃん。しかし趙雲は弟子が修行中展覧会に出品することを許さなかったため、製造は趙雲の家族が寝静まった後押し入れにこもり、よいしょ、ろうそくの明かりもう一歩ポンちゃん、もう一歩、よいしょ、これを掘り上げた、よいしょ。25歳の時力一生ないね、ポンちゃん長山と合し独立。その後はあえて飲み方を残った例えばエジプト彫刻のごとく神々しい猫、やっぱこっちでダメや、荒々しい中堀により豪を元元と改め、翌年恋にしていた三越社長の勧めで京都明神寺大神院に転居。2年後日本橋三越本店中央ホールに飾る木彫像の依頼を受けると、貴船神社から仕上げた3年後、おいで、75歳であった。おいで、改めて依頼品を見てみよう。佐藤源元の木彫である、こんちゃん古風なんですよ、飲み跡を残した一刀彫りに鮮やかな彩色が施されている。おんちゃん、果たして鑑定やいかに。夏だけのモスバーガー始まる。今年は特製アジアンカレー。なんでね、ポンちゃん乗った。諦めないの、ポンちゃん。ご覧の宛先までどしどしご応募ください。また出張鑑定開催に関するお問い合わせを受け付けております。伸ばせ伸ばせ。霧と雪が、一体この施設は。ここはあの雪室ですね。5倍以上も甘くなっていたのです。その訳は雪室の環境、室温1度、湿度 99% で1年中変わらないと言います。ポンちゃん1度とか0度ギリギリも凍らないとこずの知恵があった。ラスーバンナーズバンバイ。雪室の力で食材が大変身仕掛け人は雪を知り尽くした男。大変ご不満です、うん、伊藤と申します達人が挑む革命とは。
組むのは弱気な営業マン。話できんのは、まあ、人とで。うんちゃん。銀座の一流フレンチに持ち込んだ食材。その意外な正体とは。一方、西郷どんのふるさとには。そしてその雪は6月頃から売りに出され、鮮魚店や精肉店、料亭などが高値で買っていたそうです。その後とかじゃダメなの。冠にした商品を持ち込んでいます。ね、県内の何にこだわってるのポンちゃん。25社で作ったグループです。これいつからこんなことしてるの。最近。関本さんが進めているのは雪室留学というもの。全国の食材を新潟の雪室で預かり熟成。美味しくして再び地元に戻すという食材の留学制度のような試みです。冷蔵庫と違って全くあの温度変化がないんですよ、っていう状態なんで、あのお肉とかだとドリップが細胞壁が破壊されないからドリップが出づらいとか、そういったこと効果があるんですけど、なんか動かすと温度が有効薄いんですよ。逆切れかな、ポンちゃん。終わった、ポンちゃん。すると、興味を持ってくれました。可愛いね、そしてポンちゃん。佐賀県だけの泥を塗り直して乾燥を防いでいます。それでも持って10日ほど。雪物で長期保存ができればレンコンでもっと稼げると考えたのです。供給できる期間が延びる。